ヒッキーです。フォトグラファーをしてます。東京から来ました。今回このアルカナという施設に来て、皆さんの素晴らしいおもてなしにとても感動しました。初めてアヤワスカというものをさせていただいたときに、自分は一人じゃないんだ、みんなとつながってるんだということに気づかされたのと同時に、自分の中にある不足感というものは気のせいというか、もともと自分は全て持っているんだということに気づきました。アヤワスカでとても辛い体験だったんですけれども、全てそれを乗り越えた時に愛と感謝がそこにある。愛と感謝を気づかせてくれるために、その辛さもあるんだなということに気づきました。この施設はとても守られていて、何をするにも安心安全の空間だったので、とても癒されて、そして全て信頼して委ねながら過ごすことができました。本当にありがとうございました。